ね、BB の方あんまりないも入ってないからかな。なんかおしゃれな曲ばっかりよね。あ、今日そうやな。なんかね、すごいおしゃれっすね。おしゃれ。おしゃればっかりやな。いや、盆栽があるやんか。お正月があるやんか。すごい。阪神タイガースの応援歌みたいなやつ。びっくりするぐらい全然百八十度ちゃうな。応援歌みたいで応援歌やる。スパイスなんだ。そうそうそう。やろう。それそれ。以外にもする？じゃあ甘くなるまで歌ってね。甘くなるね。今の記憶の中だけ甘いわ。
あれ、大丈夫あれでいいんだけど、それがほんまにそこ必要かどうかを考えてる。その流れで歌うってなって、ああいうフェリックできたと思うか。それはその友人の解釈として、そこそんまにそこの、そこのフェリックが必要なのかどうかっていうのを、なんかリアリティを持たせてほしい。なんでしょうね。今言うとなんかちょっとなんかそのタジの真似して歌ったなっていう感じ聞こえてる。なんかでも歌の全体的なフェイクってなんか正直あんまり意味ってなるとなんかどの曲もいらない気がして。そうやな。歌い方とかだってうまいけど、まあ、あれは楽曲のその何リズム感とか出したりとか、あとその私が入れようと思うのはあれかな、なんか1番と2番と3番とか例えば繰り返しとかをちょっと変化つけるためにどれかだけ入れるとか、例えばとかいうのと、確かに意味だけで歌ったら何もフェイクなんで全体で意味にならないような気がするし、ビブラートとかもそんなこと言い出したらいらない気がするし、うわーって盛り上がるところだけね、なんかあーみたいな、それこそ演歌のラストわーみたいな時ぐらいしかいらないじゃないかなって解釈的には個人的には思うんですけど。あ、それやったらなしでいい。うーおーい、それはスタイルやからね、しかしそれでスタイルやから、もう言う前はそれがないと思ったらもうそこ下手に流れで入れずに入れないようにした方がバランスを取れる。歌うならもう最初から最後まで確かにかっこよく歌ってしまった方がいいような気もする。めっちゃリズムとか気にして、名前をその君の名前とかなんかウーティーボーイめちゃくちゃ入れてもいいかもしれない。どっちでも寄れますよね、そう思ったら。なんかそれはその歌手としてその世界観から作ってってほしい、ね、でもそう歌われたらもうそう歌うっていうか、あんまり混ぜない。今正直ちょっと歌えないぐらいのあれか、ちょっとスルって歌ってるっていうのがあるかもしれない。でも歌詞の意味的には意味だけで言うとそんなに入れなくてもいいんじゃないかな。あ、しかもダラララララのところは特にいらないかなみたいな。あそこが一番プレーンかなみたいな。この曲だけだと。あともう一回の収束か、何歌い何でもいい。ハバナですかね。